はい、皆さんどうもこんにちはこんばんは、こんにちはこんばんはって挨拶なかなか珍しいっていうか、最近はこういうのなくなっちゃったね。まあそんなことどうでもいいんですけど、ラグラジオでございます。まあそのなんて言うでしょうね、最近動画上げれてなくて、先週上げれなかったんですけど、今週もごめんなさい、ちょっと忙しくてですね、こういう形になってしまいました。本当申し訳ないです。ちょっと ラジオになってしまいました。ごめんなさい。本当エーペックスネタ今日あげようかなってネタを考えてたんですけど、ちょっとエーペックスね、ネタがねあるんだけど、ないみたいなもんだわ。ネタ切れになってしまいまして、ネタ切れなんですよ。なんかそのすげえ面白いネタが思い浮かばなくてですね、なんかポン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 思い浮かぶんですけど、すごいこういうの YouTube に載せるほどのクオリティじゃないんだって、なくなっちゃうなみたいな、ものばっかりでですね、最近は本当にちょっと悩んでおります。すいません本当に。でですね、まあ近況報告というか、まあ見てくださってやってる方のためにですね、まあ最近のちょっとね近況報告なり何なりをしようかなと思ってます。こういう形でね、声だけなんですけど、まあその僕ラグラジオっていうのをですね別チャンネルでやってるんですよ。でその別チャンネルでやってるのは僕の声と、もう一つ僕の声が甲高くなった僕の声なんですけど、一人二役でやってるラグラジオのチャンネルがありまして、こういう感じでやってるんですね、ラグラジオ。でね、1年前に上げたっきり上げてないんですよ。20本ぐらい動画出してからそれ以降やってなくて、あれ何が大変かっていうと、一人二役でやってるんで、自分で声出して、また自分で声で甲高くして編集してみたいなのをやってって、それがもうめんどくさくて、1年前に、ラグラジオは、なくなったんですけど、動画投稿やめちゃったんですけど、ちょっと久々にね、ラグラジオまたやろうかなと思いまして、チャンネル、このチャンネルじゃないんですけど、別チャンネルでね、僕の活動がちょっと始まりますとのことです。で、エーペックスネタもね、ちょっとね、今後また、頻度がちょっと増えてきたらいいなと思うんですけど、それ以前にね、ラグの異世界シリーズっていうのを前やったと思うんですけど、結構前にんなのかな、一時期やってたと思います。ラグの異世界シリーズをね、コント系のやつで、僕それをね本当はすごくやりたくてエペックスネタを作る気力がね全くないんですよ。本当申し訳ないんですけど、一時期なんかアンケートみたいなのを取って、エペックスネタやって一時期ラグの異世界系の動画上げてますけど、今の僕どうですかって、ぶっちゃけエーペックスネタの方が面白かったって意見がめちゃくちゃ多かったから、エーペックスネタやろうってなってエーペックスネタ始めたんですけど、どうも僕のモチベーションが続かなくてですね、申し訳ないんですけど、今日動画作ろうと思ったのに、体がね少しだけね拒否反応を起こしてしまいました。申し訳ありません。なんかモチベーション大事だなと思いまして、ごめんなさい、本当に。マジで、本当に、申し訳ないです。ちょっと今日は、あげられないかもしれないです。いや、あげれないです。本当申し訳ないです。いや、マジでね、モチベーションって大事だなと思ってしまいました。不甲斐ない。あげたいんですけどね。ちょっとね、ネタ自体もね、最近、エーペックスネタすげえ面白い人増えてきてんの。マジで。うわ、こういう面白いネタするかって。思う人が最近増えてきてですね、最近僕の動画のクオリティがどんどん低くねって思い始めてきて、もう悩みに悩んでまして、今絶賛いいネタが思い浮かばなくなってしまったんですよ。ネタを考えるのが楽しくなくなってきちゃって、自分面白くねえ人間かもしんねえみたいな、まずそこで悩んじゃってるんですけど、なんでね、ちょっと今低迷期と言いますか、迷ってる時期と言いますか、もう絶賛スランプですいやスランプなのかな、いや僕わかんないんですけど、ちょっとモチベーションがあんまりない、気力が出ないっていうのが現状なんですよ。本当申し訳ないです。ラジオでの謝罪になりますが、ちょっとね今日も上げられないくてラジオになってしまいました。申し訳ないです。
まあそのね、ネタ動画なりなんなりさ、本当になんかそのね、ハードルがどんどん上がっていくんですよ。伸びるにつれ、何しろ伸びないにつれ、何しろ面白い、これよりも面白い動画を作っていかなきゃいけないし、まあその見てくれる人が喜んでくれるようなのを作んなきゃいけないっていう、まあ完璧主義者で僕ってすごく、でそれのせいでなんか一個一個の動画が怖くなるんですね、上げるたんびに。なんか落ちたなって思われるのも嫌で、まあ上げれてない時点で落ちてるんですけど、だいぶもう取り返しつかないぐらいまで今落ちてるんですけど、まあそうですね、本当自分でも最近は本当に一時期ね、再生回数が50万なり、20万なり、5万なり、6万なり、その万が当たり前だった再生回数の時期があって、最近はちょっと落ちてきちゃってるんですけど、まあ原因は自分でもすごい分かってて、エーペックスネタのスタイルを貫かないで別のネタをいきなり始めちゃったからもういいやみたいな感じになっちゃったと思うんですね。でまあそれは分かってるんですけどね、本当になんか自分のやりたいことやりたくなっちゃう人なんですよ、本当申し訳ないんですけど。だからね、今後もなんかね、エーペックスネタも、まあ、一応上げることは上げるんですけど、まあ、ちょっとネタ切れにもなっちゃってるし、ましてやね、そのラグの異世界コント系もまあちょっと気ままにやっていきたいなと思ってます。はい、なんでエーペックスネタもそうだけど、やっぱりちょっとね、どうもね、ラグの異世界コントやるのが楽しくてですね、ちょっとまたやろうかなと思ってます。ラグのエーペックスネタもね、エーペックスネタもやりたいんだけどっていうね、その気持ちがね、こうごちゃごちゃになってる、ぐちゃぐちゃになってる、本当にぐちゃぐちゃ状態なので、まあちょっと落ち着いたらね、まあ両立してエーペックスネタも異世界ネタもやっていきたい中で、先ほども言ったんですけど、ラグラジオもね、別チャンネルで、気ままにやりたいと思います。まあSNS に上げるっていうさ、習慣がね、最近なくなっちゃってきちゃったので、そのラグラジオは結構頻度高めに、更新していこうかなと思ってます。チャンネルはね、概要欄に貼っておきますので、過去作の20本の動画見るなりなんなりしても全然いいんですけど、まあ見てくれる人いんのかどうかの問題ですけど、まあそのラグラジオも一応やっていますので、やっていきたいと思いますので、それを見ていただければなと、思っております。いや本当申し訳ないです。なんか最近本当にすんごい悩んでまして、まあなんつうの、病んでるっていうわけではないですよ、すごい病んでるとかじゃないけど、なんかそういう意味で捉えないでいただきたい、安心してほしいっていう感じです。なんかもっと面白い動画俺は作れるだろうっていう追い込み時期であり、ちょっとね、いろいろ修行をしています。修行なのかな、わかんないけど、まあ研究をね、最近はちょっと多くしてまして、まあその研究成果みたいな、研究してるんですけど、 YouTube なりなんなり、どういう動画作ってる人が面白いとか、考えたりしてるんですけど、そういうなんかくったらない、なんかその底辺 YouTuber のザレ事を聞きたければラグラジオにぜひとも来てください。本当にしょうもないことずっと話すと思うんですけど、これからも、またね、更新されていくと思いますので、ラグラジオしかり、この APEX のラグチャンネルもね、APEX ネタも上げますが、やっぱりラグの異世界シリーズをやっぱり僕はやりたいっていうわがままなんですけど、まあその本当にね、ちょっと大変っていうか、申し訳ないんですけど、まあそういう感じでやっていきたいと思っております。いやー、ちょっと荒れそうだな、動画荒れそうっていうか、なんかちょっと申し訳ないけど、本当にまあそんな感じになっています。なんでね、ちょっと最後まで、ちょっと僕の近況報告、まあ、スランプっていうか、絶賛悩み中ということなので、ちょっとね、申し訳ないんですが、上げていきたい、これからもやっていきたいなと思います。それではね、以上になります。ではまた、お会いしましょう。